増岡美津子です。セミナーとかこういうお仕事をしていると、こうしてお手紙をもらうことがあるんですね。で、お手紙の中にはいろいろ私のことを気遣ってくださって、いろんなコンサートの案内だったりとか、ちょっとした私がいつもだったら知らないようなジャンルのイベントだったりとか、それからこうしてあってよかったなみたいな、そういうお手紙をもらったりとかします。で、大人になってそうやってお手紙を美津子さんに会って楽しかったわとか言ってもらえるっていうのは、このセミナーっていうお仕事をしているからではないのかなと思うと、この講師っていう仕事、すごく幸せな仕事だなって、そんな風に思います。皆さんどうもいつもありがとうございます。